チェーンをペロンペロン閉めてるはずや。まあ今日は別にちぎらんでもええけど、よいしょ。これダイレクトイグニッションにするキットとかあるんですよね。燃えるわ。エモいよね、なんか。よし、OK。で、1番、4番が一緒だな。で、2番、3番が同じだ。なんか、そうなんすね。ちょっと。コイルがね。なんか外すもんはそれぐらい。ジェネレーターを切った。ピックアップも取った。ニュートラルも取ったし。んなもんかな。大丈夫でしょう。あとはまあチェーン外して終了ちゃう。チェーン外したらあとはまあエンジンを下ろせる状況になるかな。キャップ外して奥のボルトを取る感じかな。わあ、綺麗にできたらええんやけどな。こんなんどうやって綺麗にしたらいいんですか？メッキ調スプレーとかで綺麗に拭いたらええんかな。これも外しときましょう。忘れてたな。スターターモーターの線ね。スターターリレーから外すの忘れてですね。こっち側を切り離す方が楽なはずなんで。スマッシャーが入ってるね。回りくどいな、後ろから回ってるけど、このグラグラは何なの？固定されてない？ああ、刺さってるだけやね、ゴムがね。バッテリーボックスから角が出てて刺さってるだけやね。はい。これでスターターの線にこっちへ。取り回しに気をつけやんと大変なのなって。はい。これで、一応エンジンとフレームがつながってる線が全てちぎれたことになるはずです。で、エンジン下側のこのサブフレームはフレームと切り離してエンジンと一緒に下ろすような感じになりますね。その方がやり良いかなと思います。はい、とりあえずね、エンジン下ろす前に、オイルだけ抜いとこうかなと思います。とりあえずドレーンを緩めます。入るかこれ。入らんか。まずこっち緩めて。からこっちね。2箇所で、まあこっちがエレメントなんやけど、エレメントも変えたいね。それはまた今度エンジン乗せてからにしましょうか。とりあえずこの2箇所ね緩めてオイル開けましょう。ちなみにフィラーはもう開けてね確認してるんで大丈夫です。これ不改善。さっきからこの子か。
前先抜きます。いえ、一滴もかからなかった。ナイス。クラッチマスターは追い詰めてられんね。やろうかな思ってるんですけど、クラッチマスターはこんなんね、見てもらった通り、もうありえへんよ。粉吹いてるんでね、中がね。交換かな。ここホース外すか。ほんまにかわいそうなぐらい放置されてるね、この人ら。フロントブレーキはね、レバーをパクパクしてエア抜きしたらだいぶエア抜けて、半分握らんぐらいで効くようになって、だからって放置しませんけどね。もちろんオーバーホールないし、マスターシール交換しようかな。かっこいいやつつけて、僕は別体タンクとかいいっすね。ちょっとその辺も考えつつやっていきます。クラッチセンサースイッチついとったかな。なんかあんのかな。スタンドのあれがあるからやっぱあんのかな。見てへんか知らんけど、なんかスイッチっぽいのがついとる。わ、ついてる。なんかカップラーメン3曲マジ。しかも取り付け割れてるし、3曲、この2曲でええんじゃないの。で3曲謎やなこれ。わ早速割れてパランいったし、割れてパランいってもうた。これでホースが外せる状態ですね。こっちから抜くのが正解かな。スロットルワイヤーとワイヤーハーネス、メーターに行くやつと、これ左ハンドルスイッチ行くやつかな。とメインキーの線が、左側を取ってね。あとは右側やね。で、こうかい。チームワイヤーな。これね、途中がね、パイプになってるっていうね、こうタッチがカチッとしそうな。ホースもね、ステンメッシュのホースとかに変えたいですね。こっちだけじゃほとんど抜けへんのかな。あんまりそんなにたくさんは抜けないですね。ポトポト落ちていて、オイルクーラーのラインに見えへんですけど。ちょっと放置で、
いうかね、このラジエーターホースがついてた後もうえっぐいことになってて、すごいサビなんですよ。おまけにサーモスタットの取り付け埋まってもてんすよね、完全に。マンゴーみたいになってる。かろうじてこの小さい穴でまあクーラントが通ってたんかな。ようオーバーヒートせんかったなと思って、ほんまに。ちゅうか乗ってなくてもこんなんなったんかもしれないですけどね、なんとも言えませんけども、その可能性は大いにあるな。これね、ラジエーターを一回外してマフラー外してる形跡があるんで、まあマフラーを取り外す時にもう水抜いてそのまま放置してこんだけうんこがいっぱい溜まったという感じかもしれないですね。どちらにせよひどいな。